皆さんこんにちは、的場 TV 久しぶりの更新です。約何年ぶりぐらいですかねわかんないですけど、まあ、なんで的場 TV を更新しようかなと思ったのも、まあ、きっかけというかありまして、お父さんになりましたっていう報告も兼ねつつで、 YouTube もやっぱりね、この的場 TV もどうしようかなって気になりつつ、お仕事をやりつつパパ業をやりつつっていう感じで、ずっと YouTube はねやりたいなと思ってたんですよ。こっちにあって、じゃあどうしようかなっていうのがあったんですけど、僕の思いを発信する場として、まあ、YouTube をもう一回ちょっとやってみたいなって、原点に戻ろうと思ったんですよ。まとま TV の、 ロードスターやってる時とかもそうなんですけど、まあやっぱりね、どのぐらいの人に見られるのかなとか、これ面白いのかなみたいなっていうのをずっと考えながらやってて、だんだんしんどくなっていったっていうのがね、ちょっと正直なところあってて、でも YouTube とかその自分の好きなことって、本来こういうものじゃなかったよなっていうのをちょっと考えて、モヤモヤっとして、それからなんかフェードアウトしていったっていう感じだったんですけど、でもなんか原点に戻りたいなと思って、自分の好きなことを、まあ、誰に見てもらうっていうのもそうなんですけど、で、まあ、自分の好きなことをまず発信したいなっていうのが一つありまして、僕が知ってることだったりとか、僕がやってることの中で、なんか皆さんの仕事だったりとか生活だったりとかに、そういうところにお役立ちできるようなことが慣れたらなっていうのがあるんですよね。これね、僕の一つの人生のね、指針なんですけど、自分の好きなことを貫き通して、それで人々に役に立ちたいっていう、そういう思いがあるんですよ。この動画で、まあ、これからもずっと言っていくんですけども、今僕が何をやって、でどういうことを大切にして、でどういうことを学びとしてやってきてるのかっていうのを実体験で、ね、今やってるので、それを皆さんに共有しながら、まあ、ビジネスをされている方だったりとか、これからこういう業界行きたいなって思っている方とかね、もしいらっしゃるかなと思って、まあ、車が好きな人もいいですし、僕は車とデザインが今専門なので、実は車のに関するお仕事もしてます。で、まあ、それに好きっていう人たちが集まってくれて、なんか共感を得てくれたりとか、なんか僕が新しい情報をなんか皆さんから教えていただいたりとかっていう、なんかそういう、ね、交流の場になればいいなっていう、なんかそういうね、温かい動画が作れたらいいなと思っております。健太郎が好きなことを発信していけるような、まあ、自由な場になっていけたらいいなと思います。じゃ今日はちょっとこのぐらいで、皆さんに的場 TV 再開のご挨拶ということで締めさせていただきたいと思います。で、今後もよろしくお願いいたします。それではありがとうございます。